どうもアガポニです。今回は攻撃力 1.5 倍に加えてセット効果によってため攻撃の頑張り長持ち効果までつく満足装備の紹介です。それでは早速いきましょう。満足装備の特徴は攻撃力が増加するというものになってます。シリーズ防具で頭、胴、足の3点がありまして、1部位だけでだいたい 1.2 倍、2部位装備すると 1.3 倍、3部位全部装備すると 1.5 倍程度攻撃力がアップするといった感じですね。ちなみにここに料理の攻撃力アップ効果を乗せるとさらに底上げできそうな感じなんですが、この点の重複はしないみたいなので 1.5 倍以上の攻撃力増大効果は得られないです。ただこの防具には2段階強化時に発動するセット効果、ため攻撃頑張り長持ちというのもあります。これはそのままの意味で、例えばこの両手剣の回転攻撃時の消費量が減るので、より長く回し続けることができるといった感じになってますね。というわけで各防具の入手方法を紹介していきます。まずは頭防具の蛮族の兜からいきます。場所はここにあるブレッド大地の洞窟になりますね。この洞窟はサハスーラ平原眺望台から移動するのが近いです。実際に移動します。ここですね。中に入ったらどんどん奥に進んでいきます。でこの洞窟内には石像がいくつかありまして、この石像の向きがね、宝箱の方角を示している感じになってます。なので分かれ道に来たら石像の向いている方角に移動していくと、でここは左でこの岩を破壊しつつ進んでいきます。この場所は下の岩を破壊ですね。さらに奥まで進んでいきまして、ここまで来たら右側でトレルーフを使って上に移動していきます。
そうすると宝箱の場所まで来れまして、ここで蛮族の兜を手に入れることができます。次は蛮族の服です。場所はここにあるゴングルの丘の洞窟になります。監視砦から近いのでここから飛んでもいいんですが、親御の祠を解放していればすぐ近くになってますね。実際に移動します。ここですね。中に入ったらどんどん奥に進んでいきますと、ここは左奥に見える夜光石の方まで移動ですね。でこの夜光石の場所を爆弾とかで破壊しまして、さらに奥に進んでいくとここに宝箱があるので、ここで蛮族の服を手に入れることができます。最後は蛮族の腰巻きです。場所はここにあるウォルナット山の洞窟になります。この場所はかなり低温となっていまして、寒さ対策としてレベル2が必要となっているので、事前に防具か料理で寒さ対策の準備が必要となってますね。で生き方としてはラネル山帳簿台を使うのが楽なんですが、次回戦の祠を開放している場合はここから移動するのが楽になってます。で次回戦の祠はね、まだ攻略動画を上げていなかったので、ラネル山帳簿台からの生き方を踏まえつつ紹介しておこうと思います。まずはラネル山帳簿台を使って上空から移動ですね。ここですね。中に入ったら正面に進んでいきまして、この左のブロックを手前に引いておきます。次はこっちのブロックを奥に押しておいて、その上で上のブロックを手前に引いておきます。この後はトーレルーフで上ですね。でここから奥の足場までジャンプ移動しまして、上にあるブロックを手前に引っ張って移動させておきます。その上でまたトーレルーフで上に移動していくと、さらにここでもトーレルーフですね。ここまで来たらまずはこの右奥まで移動していきまして、ここでもトーレルーフを使って上に移動すると、宝箱があるのでこれは回収しておきます。この後奥にパラセール移動しまして、ここにある板をウルトラハンドで掴んで、この場所に突き出すようにしてセットします。そしたらこの奥まで移動して、ここでトーレルーフですね。上に上がったら檻の中に出るんですが、この奥に板があるのでこれをウルトラハンドで掴んで移動させておきます。でこの場所にセットですね。そしたらここでもトーレルーフを使えば外に出ることができまして、あとはこの祭壇の光に触れればクリアとなります。
次回戦の祠を解放した後はこっちに移動していきます。でここがウォルナットさんの洞窟になりますね。中に入ったらどんどん正面奥まで移動していきます。敵が数匹いますが無視でも大丈夫です。でこの辺りまで来るとアイスライクが見えてくるのでこれも無視して奥まで移動ですね。そうすると宝箱がある場所まで移動することができるんですが、この宝箱は凍っている状態なので焚き木とか何でもいいので火を起こせば溶かすことができます。楽なのはルビーのような火炎属性を持つ素材をスクラビルドした武器を装備して近づくとそれだけで溶かすことができます。これで蛮族の腰巻きを手に入れることができますね。攻撃力のアップ効果は3部位全部を装備することでだいたい 1.5 倍になる効果を得ることができます。ただセット効果のため攻撃頑張り長持ちに関しては防具を2段階目まで強化する必要があります。防具の強化自体は大妖精にしてもらう必要がありますね。大妖精の解放自体は過去動画で解説しているので必要な場合は参考にしてもらえたらと思います。で強化には素材が必要になるんですが、この蛮族シリーズの強化にはライネルの素材が必要になってます。ライネルの倒し方についても以前に解説しているのでもし苦手な方はこれも参考にしてもらえたらと思いますが、実はこの攻撃力アップ効果とセット効果のため攻撃頑張り長持ち効果を持つ防具はもう一つ鬼人シリーズというのがあります。こっちはね強化に使うライネルの素材がぐっと少なくなるので、もしライネルが苦手な方はこっちを集めて強化していくのがいいかと思いますね。で鬼人シリーズの入手方法なんかについては次回の動画で紹介していこうと思います。はい、この内容少しでも参考になると思っていただけましたら高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた。